近いつセックスした？意味よ。私リアルで、マジリアルに普通に言いますよ。7年前。7年前、マジ嘘なし、誇張なし。20歳。マジです、マジです。そうなん？はい。そうなん？マジです。え、それな、な、え、なんでなんですか？はい、20歳の時に芸人になって、はい、そこからなんかその恋愛禁止みたいなルールを、うん、ちょっとなんかつけられちゃって、マネージャーさんにも当時言われたし、私の中でも今は女芸人なんだから女出しちゃダメみたいな、なんかそういう、なんか呪いみたいなのを自分にかけてて、そう一切女出さないっていう期間を過ごしてたんですよ、うん、それが今でも続いてるってこと？そうなんですよ。で今はなんかそれを解放してるんですけど、いい、まあ、なんかブランクで、まあ、私いきなり出すのはちょっとっていう、今徐々に解禁中です、まあ、だからなんかまた会ったら言いますね。オッケー、報告で、報告で、はい、これがこの質問した時にその7年前じゃない答えになった時がこういう時なんだなって思ってもらったら、確かに確かに確かに、はい、それ衝撃だ、すごいガチです。お二人も受けてきますね。じゃあ僕でもリアル2週間ぐらい前ですかね。誰としたんですか？僕は風俗です。そんな綺麗な風俗あります？そうですよ。風俗で本番したと。本番までしたの？あ、まあ、セックスとかまあ抜いてもらったんだけど、まあほぼ、まあ、もう性行為ですね、うん、まあ、確かに性的な行為。セックスはし、ごめんなさい、セックスでしょ、持っちゃうんだけど、はい、はい、スカルさんは、はい、俺でもいつかな、最近マジ忙しかったからな、最近してないんだ。まあでも4日ぐらい前ですかね。おお、すごい。ヒカルにしてはかなり空いてるわ。あ、そうなんですか？めっちゃ空いてる、うん、だいたいこういう質問来たら昨日とか言うもんね。4日前、場所は？場所大阪。あ、楽しんでるな。ちょっと場所行ったらすごいなんか生々しさがさすごいね。撮影の時とかですよね。生々しいな、すごい。だから本当にあれですね、あのネクステとかで撮影してる時に全然そのもう直後の可能性があるわけですよね。まあ、ネクステでは多分ないけど、大阪だったらね。あ、違うんですね。うん、なんかその今後の動画の履歴見たらちょっとなんかこの後だからなとか、変わりしていくな、うん、はい、そうだね、はい、いや面白いな、すごいすごい赤裸々、いいですね。エミリンのすごいアシストがすごい光ったね、すごいね。じゃあすいません。